んばんは。どうでしょうか、びっくりしたでしょうか、声が出なかったびっくりさせんな。さて、ちょっと自己紹介しましょうか。行きましょう。花畑行ってみます。よろしくお願いします。お願いします。今日もですね、はい、スタジオライブボリューム155です。55です。お越しいただきありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。さて、まずはそのこの前あったのが舞台で、そうですね、先週ですね、アクタースタジオ舞台真実の人間アイヌネノアンアイヌ、ご覧来ていただいた皆様、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ちょっとね、難しい舞台だったんですよね。そうなんですね。あと皆さんはきっとね、なんか知らないおじいちゃんがいたとかね思ったかもしれないですよ、うん、すごい言い方なんですけどね。うん、すごかったですよ。今回ね、ガチ演技だったんでね。本当もうダンスも歌もなかった。ないですよ、ガチ演技一本ですけどね。まあそんな話置いといて、はい、告知の方いきますか。告知の方いきましょうか。告知いきましょうか。まず来週になります。来週の火曜日1月の22日北の男子ライブ、今回もアクターズスタジオ出演させていただきます。1月の22日そして来月になります。2月の2日にはスタジオライブボリューム156があります。そして3月17日には半年に1回行われますレッドライブがありますのでね、皆様そちらの方ぜひ足を運んでください。よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。お願いいたします。上田ひろと今日緊張してるんですよ。緊張してるんだ。いつも滅多にしない上田ひろとがですよ緊張してる。どうしたんだ。今日、門馬庄司がですね、はい、ちょっと咳込んじゃうんですけども、すいません、まあ、そこはライブ中もし咳出ても気にしないでいただきたいんですけど、はい、ね、花畑で本当は20曲ぐらいやろうとしたんですけど、ね、門馬君ちょっと風邪体調悪くなっちゃったんで、すいませんね、絞って3曲になったんですけど結構ある。その話を置いておきまして、はい、今日ちょっとお話ししたいことがございまして、ね、上田さんが、いいですか。ちょっとすいません、今日の、はい、このスタジオライブをですね、もちろんして、はい、花畑がですね、はい、無期限の活動休止をですね、やったー、ありがとうございます。やったー、出ました今。ちょっと拍手出てるよ、ちょっと拍手出てる、どういうこと。今ね、拍手した皆さん、すぐお帰り返すな、やめなさい、ちょっとですね、僕、上田ひろとがですね、はい、今月をもちまして、はい、ちょっと一旦産休を取らせていただきたいと思っております。産むのかい、産むのかい、君っていう話、すごい真面目な話ですもんね、はい、そうです。ちょっと就職活動といいますか、はい、就職にちょっと目をですね、こう向けるためですね、ちょっとここでのライブは、まあ、いつになるか分かんないですけども、お休みという形で、 逆だよとか思わないでよ。逆で、逆じゃねえのかみたいな、ね、27で、27でやもう続けますからね。問題ですよ、逆じゃないよ、こっちなんですよ、こっち側ですからね。そうですよね、すみません、ね、今日でとりあえず花畑、はい、今日ここでやるので、とりあえずは一旦、はい、小袋さんとかのように数を休止、一旦ね、数を休止して、はい、もしかしたらまたここで、はい、しっかりモーティングかもわかんないですけど、はい、その時点でぜひよろしくお願いいたします。わー、緊張した。じゃあ終わりかい、楽しんで終わりじゃない、終わりじゃない、まだまだ説明あるから、説明あります、終わりじゃないよ、説明していきましょう。本日のスタジオライブは1時間15分程度予定しております。はい、ライブ終了後には交流会の撮影会を30分間行います、うん、こちらの A スタジオで女性出演者、うん、こちらの B スタジオで男性出演者行います。交流会の撮影会終了後にはツーショットチェキ撮影会がありますので、好きな演者グループと1枚600円で撮れますので、交流会の撮影会中に受付にてお支払いください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。1枚600円で撮れます。今日最後です。はい、全部つけるぞってね。そしてまず注意事項です。演者へのお触り、こちら禁止となっております、はい、そしてご自身の携帯電話を使っての自撮り行為、禁止となっております。そしてライブ終了後の出待ち、お控えください。よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。ぐらいですかね。あと告知なんですけども、ね、僕と門馬くん、はい、僕のステージは来週の北段にも出演しますので、はい、その時はまた花畑あるかな。そうですね、まあ、曲何曲か、何曲かあれば、まあ、この2人で出るか分からないですけども、はい、ぜひ北の男子ライブの方も来ていただけたらなと思っております。よろしくお願いします。そして花畑で毎週、うん、ショールームの方ね、火曜、木曜と やらせていただいてるんですけども、そちらの方はですね、ちょっとここにも門馬一人担当となりますので、気が向いた方ぜひね、ぜひもう見に来てください。冒険だろうなんだろう、はい、もうね、散々競馬場のぐらいの家なんだろうだろう、散々言ってもらって、家を言わない、家の場所言わないもらって、はい、ありますので、うん、じゃあもうぜひよろしくお願いします。そして28日にラジオ、あ、29です。今月の29日にはですね、花畑で札幌村ラジオさん出演させていただきますので、はい、そちらの方が1時20分からになります、うん、ぜひね、ご視聴っていうのかな、ぜひ聞いてください。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。未来ですかね。未来ですね。緊張してますよ今日僕。緊張してんの。いつもここに僕だって視界が詰まってました。ああ、確かにね、いつもとほう緊張ですけど、もう出ました。さて、始めましょうか。じゃあ、モンマ君行きましょうか。それではスタジオライブボリューム155、ご視聴